感じですかね。はい、どうも、週末 YouTuber のみよちゃんでーす。皆さん、いかがお過ごしでしょうか。みよちゃんが事故った時こけた時にね、身につけてたもんです。これがね、ブーツ。ここがね、いっちゃってます。が、そこまで、がっつり目立ってどうのっていう感じはなさそうっすね。右側もね、ちょっと、この辺いっちゃってますね。それこそ、まあ、吹っ飛ばされたような感じだったけどですね。うん。そして、手袋。グローブ、ちょうどね、グローブ、これもね、この辺ちょっと擦れたかなっていうぐらいで、あとは特にダメージなし。こっちも、こっちは全然ダメージないですね。ねえ、そしてめっちゃの中でね、まあショックというか、こんな一体やなと思ったのがヘルメットですね。たまたまね、この時ルーロックのアトラスは被っておらず、アライのラパイド IR を被ってました。でもうね、見てわかる通り、ここが傷だらけ。こっちは見えますかね。そう、多分この面から地面に落ちてますんでね、顔面を強打する形になっとったですね。なので、よいしょ、ここもね、傷が入ってますけど、これはあの前立ち上がった時の傷です。まあイメージ、ガーンってこうね、ガーンドサドサって落ちた感じですかね。なので、がっつりここに傷が入ってますよと。こうね、ここも傷が入ってます。いやー、マジ怖いっすね。これ見るとね、怖いんですよね。だって顔打っちゃってるもんね。っていうところです。そしてね、私の着てるジョン・ドゥさんのフェアはね、左肩のところにちょっと擦れてる跡はあるんですけど、そこまで生地が破けたりとか、そういうところはなくて、衝動のズボンも若干ほつれが見えたかなと。ただなんかな、ちょっとしたダメージ加工みたいになってるんで、これが本当にこの時の傷なのか、もともとあったものなのかっていうのがはっきり分かってません。なのでね、まあ傷とかは大したことないです。ただ私、あの左の肩とあばらと、股関節のあたりがこけてから1週間ぐらい経つんですけど、まあ痛いですね、ずっとね。多分あばらはひびが入ってるんじゃないかというところですが、まあでもね、バイク直してまた乗っていきたいなと思ってますんで。まあね、これが本気で走っててね、ぶちこけてたらどうなってたのかなと思うと、ちょっとねゾッとしますけど。
まあミヤちゃんは激変です。というところで、年末にこけてしまいましたという報告の動画でした。ご視聴ありがとうございました。ミヤチャンネル。